こんにちは、ギャンブラーヒカルです。今回、テキサスホールデムのゲームの流れについて、難しい専門用語を使わず、簡単な言葉で短い時間で説明したいと思います。もうなんか20分とか40分の動画なんて見てられへんわっていう人は、ぜひこちらの動画を参考にしてください。みんなが見ることができる、この5枚のカードと2枚の自分だけのカード、この中から5枚を選び、誰が一番強いカードの組み合わせなのかを競うゲームです。テキサスホールデムは4つのターンでできています。今からその4つのターン、それぞれ見ていきましょう。まず1ターン目は各プレイヤーに2枚の手札のカードが配られます。他人のカードを見ることはできません。で、この手札のカードが配られたら、降参するのか、ゲームに参加するための参加費を支払うのか、もしくはかける金額を上乗せするのかを決めます。で、これ全員が決めたら次2ターン目です。2ターン目は全プレイヤーが共通で使える3枚のカードが場に置かれます。今回はキング、3、2が置かれています。ここでまた降参するのか、もしくは勝負を続けるのか、かける金額を上乗せするのかを決めます。3ターン目は4枚目のカードが場に置かれます。今回は数字の7です。ここでも同じように降参するのか、勝負を続けるのか、もしくはかける金額を上乗せするのかを決めてください。さらにカードが追加されて5枚になります。今回、エースです。ここでも各プレイヤーが順番に降参するのか、勝負を続けるのか、かける金額を上乗せするのかを決めます。で、5枚が公開され、降参せずに残ったプレイヤーの中で誰が強いのかを競い合います。そして最も強い組み合わせを作った人が勝利です。勝った人はそのゲームでみんながかけたチップを獲得することができます。今回ならなんと 1.1M のチップを獲得することができます。さあ、勝利はこちらの方です。おめでとうございます。今回テキサスホールデムのゲームの流れについて簡単に説明しました。次回はこの降参するのか、勝負を続けるのか、またはベット金額を上げるのか、このアクションについて説明したいと思います。これが分かればあなたもテキサスホールデム楽しむことができます。なのでね、ぜひ次回の動画も見てください。